よし。じゃあやりますか。やりますかってかやります。あ、イメさんおはようございます。おはようございます。ちなみに今日はボイチェンなしなんですけど。じゃあ 3D、ここか、3D です、3D。あれ片手が、もう片方の手。あれあ、ラサールさんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。3D です、3D で。いや、何も言うこと考えてなかった。ピースできない。ピース。こんばんは、こんばんは。そう、3D できました。そう。できましたぐらいしかちょっと言うことがない。そう。せっかくなんで。ちょっとね、背中の方とかね、足の方ちょっとね、いろいろ怪しいんですけど。まあ、そこら辺はね、おいおいね、あれしていこうかな、みたいな。そういう感じで。お、作りますかじゃあ結構なんとかなります。あ、コーラさんいらっしゃいますね。こんばんは。そう、こんな感じで。ちょっと、まあなんかこの辺以外にあんまり調整ができてなくて、ちょっとなんかすごいつま先立ちになってたりしますけど。まあ。おいおいやっていきましょう。という感じで。もうちょっと。いや、なんか、ただね、首外すやつがね、まだね、そんなにちゃんと、あれできてなくて、入ってたっけ入れてなかった。こっち入れてない。あ、ももこさんいらっしゃいますね。こんばんは。婚約員ちょっと言いづらいですよね。それなんかね、やろうかと思ったんですけど、若干発音しづらくて。3D です、3D です。頭外すのとかはね、ちょっとまだないんですけど。こんな感じになりました。というところで、どうしよう。まあ、とりあえず歌います。なんか大丈夫ですかねこれ、ボイチェンつけてないんですけど、大丈夫かななんか変な感じになってないですかとりあえず、あと普通の声でも、普通の声って言うとあれですけど、普通の声でもね、ちょいちょい歌うんで、まあ苦手な方は、まあご注意をという感じでやりましょう。いよ。これ手にする。君は聞こえる僕のこの声が闇に虚しく吸い込まれたもしも世界が意味を持つのならこんな気持ちも歌ってはない憧れに押しつぶされて諦めてたんだ果てしない空の色も知らないで走り出した想いが今でもこの胸を確かに叩いてるから今日の僕がその先に続く僕らなりの明日を築いてゆく答えはそういつもここにあるちょっと高いですね
ぎた季節を嘆く暇はない。二度と迷ってしまわぬように。数えきれないほんのささやかなそんな後悔抱えたまま、その背中だけ追いかけてここまで来たんだ。探していた僕だけにできること、あの日くれた言葉が今でもこの胸に確かに届いてるから、昨日よりも今日僕は僕の生まれてきたわけに気づいてゆく。答えはそう、いつもここにある。そう、なんかねなんかさっき思いついて、数時間前にこれ面白いんじゃないかと思ってなんか即興で言ったからちょっと多分ガバるけど、まあ許してくださいすべてがまるで当たり前みたいだった。尊い日々はまだ終わらないしてまた走り出した思いが今でもこの胸を確かに叩いてるから、今日の僕がその先に続く僕らなりの明日を築いてゆく。答えはそう、いつもここにある。ということで、なんだっけ、空色デイズでした。空色デイズ。グリーンメロン。ちょっとこれ、あれですね、手のあれがあるから、ちょっと鼻の頭とか書いてるところバレるのがちょっと恥ずかしい。いや、グレン・ラガンね、私当時見てなかったんです。始まった。ご機嫌な蝶になって、きらめく風に乗って、今すぐ君に会いに行こう。余計なことなんて忘れた方がマシさ。これ以上しゃれてる時間はない。何がこの空に届くのだろう。だけど明日の予定はわからない。無限大な夢の後の何もない世の中じゃ、そうさ愛しい思いを分けそうになるけど、ステージがちなイメージだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ。Oh my life。浮かれた蝶に乗って一途な風に乗って、どこまでも君に会いに行こう。曖昧な言葉って意外に便利だって叫んでるいいソン聞きながら、何がこの街に響くのだろう。だけど期待してても仕方ない。無限大な夢の後の
やるせない世の中じゃそうさ常識外れも悪くはないから捨てそうなイメージを染めたぎこちない翼でもきっと飛べるさ Oh my love ちょっとお水お水無限大な夢の後の何もない世の中じゃそうさ愛しい思いも分けそうになるけどステージしかしないイメージだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ Oh yeah 無限大な夢の音のやるせない世の中じゃそうさ常識外れも悪くはないから捨てそうなイメージを染めたぎこちない翼でもきっと飛べるさ Oh my love なんか中指立ててみたいなちょっと違うんです今手握ってたんですけど違うんですなんか中指立ててみたいな違いますかなんだっけそうバタフライでしたそう涙で濡れた部屋にノックの音が転がって誰にも会えない顔なのにもうなんだよどちら様なるほど大したのじゃないが誰かがこう呼ぶラフメイク笑顔を持ってきた寒いから入れてくれラフメイク冗談じゃないそんなもん読んだ覚えはない構わず消えてくれそこにいられたら泣けないだろうルララルラルララルラ大洪水の部屋にノックの音が飛び込んだあの野郎まだ嫌がったのか消えてくれって言ったろそんな言葉を言われたのはまるでこの方初めてだ非常に悲しくなってきたどうしよう泣きそうだラフメイカ冗談じゃないあんたが泣いてちゃしょうがない泣きたいのは俺の方さこんなもん読んだ覚えはないルララルラルララルラ二人分の泣き声遠くドアを挟んで背中合わせしゃっくり混じりの泣き声膝を抱えて背中合わせすっかり疲れた泣き声今でもしっかり俺を笑わせるつもりから不明かそれだけが生きがいなんだ笑わせないと帰れない今ではあんたを部屋に入れてもいいと思えたが困ったことにドアが開かない溜まった涙の水圧だそっちでドアを押してくれ鍵ならすでに開けたから
とかすんとか言ってくれ。どうしたおい今さから名感冗談じゃない。今さら俺一人置いて構わず消えやがった。信じた瞬間裏切った楽名感冗談じゃない。逆側の窓の割れる音鉄パイプ持って泣き顔であんたに持ってきた小さな鏡を取り出して俺に突きつけてこう言った。あんたの泣き顔笑えるぞ。呆れたがなるほど笑えた。ラフメーカー。そう、なんかね、フラッシュでね、ちょっとなんか広告入った。ちょっと待って。広告入った。ラフメーカーほんとね、いいですよね。フラッシュをね、見た人結構いると思うんですよね、ラフメーカー。いつもモノクロだった瞳の奥の景色捨てたら夢見つけた。何もない世界で作る絆は強い意志与えた。裏返した日常でまた走ってゆく先に君はいた。間違えた。触れた輝いた金色になって羽ばたくよ。希望乗せて無限に広がる空の下詰まった願い守り進めばまだ誰も知らない明日へと引き寄せられるように覗いた瞬間光の糸は君包んだ。細くちぎれそうな絡まった運命君とまだ変われる。間違えても信じた道は新しい景色を照らすだろう。巡る時の中笑って様々な思い持って始めよう。また一からたどり着いた儚い奇跡壊れないように手を伸ばしつなげばほら君はそばでいつまでもまだ透明な私たちはどんな色にでもなることができるから夢叶えよう。窓マギのなんだっけこれ反逆の方か。反逆のやつです。走ってゆく先に君はいた。触れ
窓マギの反逆、映画の劇場版の反逆のカラフルっていうね、オープニングでした。あ、ちょっと、濃厚チーズ、濃厚チーズじゃないから、ちょっと広告が。めっちゃ歌ってたのに切って間違えた。ちょっとね、さっき咳払いした時に、まあいい。お金がない。どっちだっけどっちだっけあ、こっち。生きる意味なんて見出せず、無駄を自覚して息をする。寂しいなんて言葉で、この傷が表せていいものか。そんな意地ばかり抱え、今日も一人ベッドに眠る。少年だった僕たちはいつか青年に変わっていく。年老いていつか枯葉のように誰にも知られず朽ちていく。不死身の体を手に入れて一生死なずに生きていく。そんな SF を妄想してる。自分が死んでもどうでもよくて、それでも周りに生きてほしくて、矛盾を抱えて生きてくなんて怒られてしまう。正しいものは正しくいなさい。死にたくないなら生きていなさい。悲しくなるならそれでもいいならずっと一人で笑えよ。僕らは命に嫌われている。幸福の意味すらわからず、生まれた環境ばかり憎んで、簡単に過去ばかり呪う。僕らは命に嫌われている。さよならばかりが好きすぎて、本当の別れなど知らない。僕らは命に嫌われている。命に嫌われている。捕ま死んでゆく。君だって僕だっていつか別れ葉のように朽ちてく。それでも僕らは必死に生きて、命を必死に抱えて生きて、殺してあがいて笑って抱えて生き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 ろ。なんか、あれちょっと待って、もう一回やりますか最後にこの曲もう一回やります。なんかマイクミスってる。すいません。大体広告が悪い。YouTube の広告が悪い。あれどこでミスったこれちょっと。最後にもう一回、最後にっていうか、まあもう一回やりますかYouTube
がさ、YouTube さ、なんか広告がね、来るタイミングもね、よくわかんないんですよ。これ大丈夫。ちなみにこれフルでやらないです。フルでやらないです。楽しくて、辛いよー。これできない。これがやりたかっただけできない。これがやりたかっただけなんです。僕のことをからかったの、あんなに好きと言ったのに、奴のどこを気に入ったの、僕はもういらない。君と手をつなぎ踊りたい、たくさんの人混みの中で、君の笑顔だけが輝いて愛されたいね。きっと見過ごした君が欲しくなるもう一度、気まぐれからでも叶わない、君といたいから。楽しくて光を浴びて、楽しくて恋なんて歌って、楽しくていざたどり着いたこの世界はもう、楽しくて辛いよー。いや、ほんとこれがやりたかっただけなんです。はい、という感じで、はい。あ、いらっしゃいませ。福さんいらっしゃいませ。いやー、疲れた。どれぐらい撮ったまだ、でも30分ぐらい。もうヘトヘトなんですけど。やっぱね、歌ってないとね、もうフラフラですね。ちょっと喉が。ちょっと命に嫌われてるだけもう一回やりますか。ちょっとね、なんか、えらいしくじったから。はい。死にたいなんて言うなよ。間違えた。ちょっと待って。閉まらねえ。ちょっと待って。そう待ってくださいね。ちょっと待って、もう。閉まらねえ。そう。ちょっと待って。どうしようかな。ちょっと、こうするか。ちょっと待って。こうすればいい。こうしてこうすればいい。ちょっと待って。閉まらない。何が起こってるかっていうと、スペースキーで今これ、見た目を切り替えてるんですけど、YouTube の方にフォーカスがあると、再生停止ボタンがスペースキーだから被ってるっていう、そういうあれでした。閉まらねえ。いやー、まさかね、広告出ると思ってなくて。死にたいなんて言うなよ。諦めないで生きろよ。そんな歌が正しいなんて馬鹿げてるよな。実際自分は死んでもよくて、周りが死んだら悲しくて、それが嫌だからっていう栄光なんです。他人が生きてもどうでもよくて、誰かを嫌うこともファッションで、それでも平和に生きようなんて素敵なことでしょう。画面の先では誰かが死んで、それを嘆いて誰かが歌って、それに感化された少年がナイフを持って走った。僕らは命に嫌われている。価値観もエゴも押し付けて、いつも誰かを殺したいと簡単に電波で流した。僕らは命に嫌われている。軽々しく死にたいだとか、軽々しく命を見てる。僕らは命に嫌われている。なんかちょっとずれた気がする。
しくないですか？お金がないので今日も一日中波を謳歌する。生きる意味なんて見出せず、無駄を自覚して息をする。寂しいなんて言葉で表せていいものか。そんな意地ばかり抱え、今日も一人ベッドに眠る。少年だった僕たちはいつか青年に変わっていく。年老いていつか枯葉のように誰にも知られず朽ちていく。不死身の体を手に入れて一生死なずに生きていく。そんな SF を妄想してる。自分が死んでもどうでもよくて、それでも周りに生きてほしくて、矛盾を抱えて生きてくなんて怒られてしまう。正しいものは正しくいなさい。死にたくないなら生きていなさい。悲しくなるならそれでもいいならずっと一人で笑えよ。僕らは命に嫌われている。幸福の意味すらわからず、生まれた環境ばかり憎んで簡単にここばかり呪う。僕らは命に嫌われている。さよならばかりが好きすぎて本当の別れなど知らない。僕らは命に嫌われている。幸福も別れも愛情も友情も滑稽な夢の戯れで全部金で買える代物。明日死んでしまうかもしれない。すべて無駄になるかもしれない。朝も夜も春も秋も変わらず誰かがどこかで死ぬ。夢も明日何もいらない。君が言いたいならそれでいいそうだ。本当はそういうことが歌いたい。命に嫌われている。結局いつかは死んでいく。僕だっていつか別れ葉のように朽ちてく。それでも僕らは必死に生きて、命を必死に抱えて生きて、殺してあがいて笑って抱えて生きて生きろガバガバやんガバガバなんですけど、いやもう一回やったからね、集中力がもう、まあそんなこともあるそんなこともね、ありますよ。まあああ、疲れたありがとうございます。ということで、なんだっけ、そう、命に嫌われているでした。ちょっと待ってください。これ、一応ね、対応あったんで、リンクをなんだっけ、詳細のところにね、貼っときますんで。よいしょ。よいしょ。はいっと。どうしようかな。でもこれ以上に何も考えてなかったんですけど。なんかあるか。そういやー、結構派手にしくじったな。まさかね、再生停止ボタンと、なんとなくアサインしたね、どこ行ったっけ？どこ行った？これなんですけど。まさかね、被ると思ってなくて。ちなみにこれ、声を、なんか手動っていうか、自分の喉のあれしちゃうだけで、ボイチェンはね、今日はね、なしなんだ。なんかやっぱ若干あれですね、低いね。そう、ボイチェンが普段、なんだっけ、ピッチプラス2とかなのかな、確か。だから、ね、だいぶ低く聞こえるかもしれないけど、ちょっとね、どうしても、なんか、動機合わせられなくて、この曲とね。でも、地声っていうか、そのまま歌うか、みたいな。いやー、ありがとうございます。いや、でもやっぱもうちょっと可愛い感じにしたいですね。できれば。だいぶ
出るんですけど、なんかね、そう、宿女って言いづらい。宿女ボイスをね、なんか、できれば出したいんですけど、どうしてもね、なんか喋り方がね、普通っていうか、男寄りになっちゃうのがね、難しいですね。どうしよう。もうネタがない。けど、どうしよっかな。なんか、フルはちょっとね、きついかもしれないけど、なんか、わかりそうだって言ったらあれですけど、なんか、リクエストとかあります？フルじゃなかった、YouTube のなんか音源があるやつだったら、歌おうかなって思うんですけど、なんかありますか？先に、あれですね、これ先に募集しとくべきだったな、これ。なんかありますか？YouTube さんに音源があるかどうかっていうところがちょっとあるんですけど。レモン歌えるかな？確かあった気はするけど、ちょっと待ってください。レモンか。レモンってあれですよね。麺のやつですよね。レモン。スペースを押すと、あれ入っちゃう。ちょっと待って。でもこれか。もう一個、この一個。夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。忘れたものを取りに帰るように。古びた思い出の誇りを払う。戻らない幸せがあることを最後にあなたが教えてくれた。言えずに隠してた暗い過去もあなたがいなきゃ永遠に暗いまま。きっともう以上傷つくことなどありはしないとわかっている。あの日の悲しみさえあの日の苦しみさえその全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い。雨が降り止むまでは帰れない。今でもあなたは私の光。いや、ありがとうございました。レモンでした。もしね、いや、他のキーにすべきだった。いや、意外と歌えるな、でも。あんまりね、実は歌ったことなかったんですけど、意外と歌いましたね。いや、ありがとうございます。足したと。レモン。なんかありますか？いやー、ありがとうございます。なんかあったかどうしようかな。そうだ、一応ってか、お手手もね、動くんですよ。イシューズプレビューズ。多分それ、お怪我ない気がしますね。っていうか、全然覚えてないです。すいません。でもそういう方面の曲でなんかあるかな。あるかな、カラオケ用のやつ。カラオケ用のやつ、ちょっと。お願いするか。一番だけだったらいけるかな。なんかこう、毎回関係ないところであれ変わるのはちょっと許してください。検索するときに、スペースを押すだけで変わっちゃう。これかな。
二頭がいいね、超ランマ。プッシュアップベンチプレス大胸筋が歩いてる。仕上がってるよ仕上がって、あ、間違えた、ちょっと待って。なんだ、はい、そう、あ、ここわかんない2回あ、わかんないっす。すいません。わかんないです。サビのとこしかわかんなかった。すいません。やりたい。とっさに。全然わかんないのに、無理しようとして。いや、ちょうどなんかね、色分けしてくれてあったんで、この歌詞が。いや、全然わかんなかった。まあ、ちょっと一応載せとこう。いやー、全然わからんかった。思ったよりわかんなかった。あ、ちょっと。意外はする。なんか実はね、見てない。なんかあるかな。てか、なんか BGM 用意しとけばよかった。いや、もういろいろ、なんか手がすげえ動きしたい。とりあえず手を振ってごまかしとけばいい。いや、なんかドットライブの、いや、ありがとうございます。ドットライブのね、むこためめめ、ちゃんまあ、どっちでもいいよ。っていう子がいて、あ、そういうことアカペラなんかね、そう、手を振る話でなんか、その子がね、なんか、基本、もともと 2D の人なんですけど、なんかね、3D になったら手を振りたいって言ってて、そうそう、出ないで、なんかね、まず手を振りたいって言ってたのに、なんか覚えてるんですけど、まあ、確かにね、このね、手振れるのね、めっちゃいいなってね、思いましたっていう、コナミ感。手振れるのね、めっちゃいいな。ね、リープモーション先輩、今ね、使ってるんですけど、なんか片手しか拾わない。そうそう。まあなんか手振るぐらいって思ってたけどね、めっちゃいい。めっちゃいいさ。まあちょっとなんか親指の動きはちょっと怪しいけど。いや、リープモーション、1万円でこれはね、すごいですね。全然。めっちゃいい。あとは、あれですね、なんか、VR 機器、なんか、フルトラじゃなくても、ああいうのと違って、なんかそんなになんかね、こう、身につけるものがね、少ないから、これなんか首からかけてあるんですけど、ね、これって言ってもわかんない。この辺に、かけてるんですけど、それだけでね、済むから、いや、ほんとね、いいですよ、これ。1万円でこれは、もう、全然、なんか別に設定もね、なんかいらなかったし、そんなに。なんかドライバー的なやつを、入れるだけで、これ今、3D がラペットっていうやつ、なんか一応リンクが貼ってあるんですけど、あれでね、やってるんですけど、そう。こっち側でなんか改めてなんか設定しなきゃいけないとかにも別になくて、いや、ほんとすごい。ちょっとピースが若干不安定。ピース、なんでちょっと指が
どうしようかな。なんかあったかな。なんか、じゃ、まあ、フルサイズじゃなかったら、体力的に、どうしようかな。毎回なんかって言ってますね、もう。まあ、もう口癖だからいいか。なんだろう、なんか質問とかありますいや、こういうのをね、事前になんかマシュマロとか用意したくなかった。いや、本当に、なんか、そう、質問とかありますかって、なんか漠然としすぎててやばいんです。なんかあるかな。どうしよっかな。このまま終わるのもなんかね、閉まらないしね。なんかねえかな、なんか。いや、本当は、あとあれやりたかったんですよ。なんだっけ。名前が出てこない。デミちゃんのね、オープニングやりたかったんですけど、なんかオケがね、なんか、良さそうなのが見つかんなくて。あれやるか。ことあるごとに変わっちゃう。ここでですか？音声素材。そうなんですよね。あんまりないから。ボイス素材。なんかありますか？セリフ。なんかありますか？お前の言い訳はしないとか。いや、あれほんと好きなんですけど。お前には負けなどしない。ボイス、いや、ほんとなんかもうちょっとネタ用意しとけばよかった。なんかあるかな？ボイス素材。対戦よろしくお願いします。なんか違う。対戦よろしくお願いします。ほんと、負けはしない、ほんと好きなんですけど。ロボトルしよう。ロボトルまだ入れてないけど、多分エミュレーター的なやつは。メダロットのオープニングないかな。まあいいや。ちょっとたびたびしろ。ないか。アカペラやりますどっちかわかんない。歌詞だけ探してきて、あれしますか？もうスペースキーにするんじゃなかった。でもなんならこれ歌うだけ歌ってなんかちょっと終わる気だったんで。なんかね、こんな、なんかポチポチに触る予定はなかったんで、やらかした。よりによってなんでスペースキーにしたんだろう。どっちやるかな。まあ普通の声でやる。でっかく生きろよ男なら、横道それずにまっしぐら、過激に生きてる男なら、ハートはいつでも真っ赤っかっかっか燃えてるさ。涙を見せちゃいけないよ。その通り。完全無敵負けないさ。立ち上がれ。
勝負は辛いよ、おっとっとっと、迷ってられない、おっとっとっと、勇気と気力で立ち向かう。ババンバン、ババンバン、ババンバンとバトルだ。対決、白熱、どこまでも熱いよ。攻めろ攻めろ攻めろ、そこだそこだそこだ、勝つも負けるも一騎打ち。こんな感じでこんな感じでどうですいやーこれ結構ね好きなんですけど、メダロットのオープニングあんまり覚えてないけど本編はね全然覚えてないけどいやーありがとうございます。いやこういうなんかねちょっと古めのなんかね熱血系のアニソンいいですよね。カペラでもまあ、あれ、なんかエコーかかってれば割となんとかなる。まあ、今日はループバック聞いてないからちょっとわかんないですけど。あれないかな。いや、ありがとうございます。あるかないや、でも体力的にきついかな、これ。全部はね、ちょっとやらない方向で。なんか、いいの見つけたんだ。なんか、じゃあきついかもしれない。まあ1番だけにしますか。なんかいいのがあった。なんだっけこれ。ゲッターロボか。ゲッターロボの、劇場版かなんかこれ。穏やかな海が爆音で渦巻く炎が上がる。黒煙の空で死神が微笑む、大地が割れる。叫び惑う人々の中をかき分け、俺は急ぐ迫り来る敵へ走る。熱き光の嵐を抱いて戦うために飛び出せゲッター。明日の希望を取り戻そうぜ、強く今を生きる友の腕に。あ、知ってますか？なんか結構有名ですよね、これ。星のない夜の静寂を引き裂き光が走る。吹き上がるマグマ、時空さえ歪めて世界が燃える。ありえまどう人々の命、この手で救うために許せない敵を倒せ。燃ゆる命の嵐を胸に戦う時の叫ぶぜゲッタ、夢と平和を奪い返すぜ。ただ一つきりの青い星に。なんかキーがわからんくなった。なんだっけこれ。こんなゲッターチェンジワセリフはいや本編実は本編全く見たことなくて曲だけ知ってる。熱き怒りの嵐を抱いて戦う時の飛び出せゲッタ、明日の希望を取り戻せ。
ち潮が激しくうねる正義の風が荒れるぜゲッタ俺の嵐が巻き起こるとき悪の炎なんてすべて消すさ疲れた。キリがちょうどいい感じでも終わったか。ありがとうございました。もう息が上がってるんですけど。とりあえず、そうか、コピペできないのか。ありがとうございます。疲れました。とりあえず歌ったやつだっけもういいや。なんか使ったやつ、なんだっけ。概要欄に書いてあるんで、よかったら歌ってみてくださいというところで。じゃあ、ありがとうございました。まだ。ただちょっとね、最近、引っ越しとかをね、する可能性があるんで、若干忙しいかもしれないですけど、やってきますんで、よろしくお願いします。という感じで、じゃあありがとうございました。これできるじゃん、そう。これできる。どっち向いてんだなんでそっち向いてんのちょっと待って。バイバイ。お疲れ様でーす。これバイバイできるのめっちゃいいよ、これ。ありがとうございました。お疲れ様でーす。はいっと。お疲れ様でーす。